あ、どうも、サイバーパンク2077最強武器紹介やっていきます。最初にカタログスペックで強い2本をご紹介します。DPS 最強と単発ダメージ最強です。その後4つの戦い方に分けて5つの武器を紹介していきます。3でディスタン加速のメスは武器が強いというよりサイバーウェアが強いだけなので今回は紹介しません。オーバーチュアも今回紹介するか悩んだのですが、使えるシチュエーションが限定されるという理由で今回は別枠とします。ちなみにオーバーチュア界の最強はケリーのオーバーチュアアークエンジェルです。まずは DPS 最強の M2038 タスクションザヘッズマンです。最大 DPS はなんと2495、パワーショットガンの中で最強です。タクティションはショットガンながらスコープが装着可能で、エイムをすることで中距離の対応も可能になります。ヘッズマンは他のアイコニックショットガンと比較しても取り回しが良く、散弾性が良いので多少エイムがずれても時に当たってノックバックが狙えるという強みがあります。クラスト用設計図はウエストブルック、ノースウォークの組織犯罪のボスから入手可能です。最強武器と同時に廉価版の紹介もします。似たような戦い方ができる武器のうち匠の技のみでクラスト可能かつ設計図が入手可能なものを紹介します。廉価版タクティシャンの設計図はバッドランズノーマットのキャンプで購入可能です。単発ダメージ最強は RT46 ブーヤコムレイズハマーです。最大1本ダメージなんと6169全武器中ぶっちぎりのトップです。言わずと知れた最強武器の一つですね。反応のパークグランドフィナーレを取得することで強化力が発揮できることはあまりにも有名です。この武器は唯一無二の性能すぎるので廉価版はありません。コムレイズハマーの設計図はサントドミンゴ、アロヨの組織犯罪で入手可能です。このゲームにおける強い戦い方その1。パワー武器の長弾を使って機動力と火力を両立する。そんなスタイルが実現できるのがパワーサブマシンガン最強の M221 サラトガプログレムソルバーです。他のサブマシンガンとは違い、一度に85発の弾が装填できます。連射速度も他の武器と比較して2倍以上に速くなっています。その代償として非常に反動が大きいこの武器ですが、長弾を狙うことでそのデメリットを強消しにすることができます。マズルは RC7 ガールがおすすめです。プログレムソルバーはサイドジョブ、嵐の乗り手でレースのボスを倒すことで入手可能です。廉価版ですが、クラフトレベル5で解放される D51 パルサーを使うと似たような運用ができます。パワー武器をもう一つ、今度はハンドガンのご紹介です。DR5 のバダムダムです。名前からわかる通りバムダムのアイコニック武器です。実はハンドガンの中で一番 DPS が高いのがこの武器です。先ほどのプリズムソルバーが面での制圧とすれば、こちらは点での制圧で、一人につき1発当てれば倒し切ることが可能です。ハンドガン固有のリロードの速さのおかげで、装弾数が6発なことも気になりません。入手までの道のりは長いですが、試す価値はあります。マズルは RC7 ババロガがおすすめです。ダムダムは、アクト1のメインジョブ回収をメールストロームと有効的に完了し、アクト3のサイドジョブセカンドコンフィリクトでダムダムを倒すことで入手できます。強い戦い方その2。回路ショートを装備してゾウで撃つ。結局これが一番強いです。皆さんご存知の L69 ゾウバジングソングです。他のスマート武器と比較しても射程とエイムが広すぎます。全てのステータスをマックスにしてどの武器を使うかと言われたらこの武器でしょうね。回路ショートありきですが、この武器を使うためだけに肉体にステータスを割り振る価値があります。ジングチョングの設計図はエブニケフ島のアダムスマッシャーの家にあります。廉価版ですがまずメインストーリークリア前の時点で使うために、製品の像がシティセンターの重宝店で購入できます。もっと早くにスマートショットガンを使いたいという場合はウエストブルックジャパンタウンの重宝店で設計図が購入可能な DB4 パリカがおすすめです。強い戦い方その3。交渉取って弾の届かない位置から狙撃する。長射程武器最強は SPT32 グラードO5 です。
弱体時に炸裂するアイコニック武器で、スナイパーライフルながら体の近くを狙うだけで敵が倒せます。この特性を持つため、スマートスナイパーのアシュラよりもエイムが簡単です。使用するために肉体二重が必要ということで敷居が高いですが、一度使えばわかります。この武器は強いし楽しい。高所さえ飛べればどうにでもなる強さがこの武器にはあります。O5 はサントドミンを、アロヨの喧嘩にて賭け金を上げた上で勝利すると手に入ります。廉価版ですがこのチャンネルでたびたび紹介している SPT32 グラードがクラフトレベル5で入手できます。最後になります。強い戦い方その4。フィードバック回路で回復しながらテック武器で撃ち合う。こちら視聴者様に教えていただきました。テックサブマシンガン先行 LX を使って、チャージ攻撃を連打しながら戦います。詳細を説明しますと、フィードバック回路はチャージした攻撃がヒットした時に体力が回復する効果があります。そしてこの効果はチャージごとにではなく、ヒットごとに回復が行われるため、先行のような一度のチャージで複数回攻撃できる武器と組み合わせることで常に体力を回復させながら戦うことができます。先行は射程とマガジン数のバランスが格段に良いので、この戦い方をする上でのテック武器最強と言えます。先行 LX はシティセンターダウンタウンの服や神宮寺で購入できます。店売り武器には珍しくカラーバリエーションが色々用意されています。神宮寺にはサイバーサイコシスがやってきますが先行を持っておけば安心。テック武器らしく強化力で敵を削り切ることができます。最後に他にも視聴者様に教えてもらった武器があるので紹介しておきます。終わり。